掛け算10は2桁の数字に7をかけていきます。3分間のトレーニング、いってみよう。ファイヤー。オッケー、いいよ。よく頑張りました。スラスラできるようになったら次もやってみてな。次は8をかけていくよ。ママもチャンネル登録押してね。お願い。グッドボタン押してね。お願い。